か。三。でもこれ見ると良さそうだけど。三、五、十とか。うん。すごい良かった。見てる。もっと被りゃいい。なんで？もう言うとこだ。はい、皆さんこんにちは、丸山隆雄です。丸山隆雄選手と徳武剛選手に今回チーム金閣寺のチャンネルに、移っていただきました。やめなさい。まあ、あと言っても、1ヶ月もしないうちに技術戦が始まりますね、はい、そうですね、本当にちょっと声が出てませんけどちょっとどこじゃないですけどね。なんでそんな声になってるの。このフォーメーションに熱を入れすぎて、はい、せーの1,2,3って声を出しすぎてしまった声が出なくなっちゃった。声が出ないよ。あれ、ゴー君はちょっと大丈夫。いや、出てるでしょ。出てます。普通に出てるでしょ。まあ、この間甲子園の、予選、はい、見事1位通過ということでおめでとうございます。ありがとうございます。全日本に向けての、戦略というか、はい、意気込みというか、あの吉岡大輔君をはじめに、あの上手な選手がたくさんいるので負けないように、はい、練習してます。練習してますか。はい、練習してます。頑張ります。こんにちは。え、動画。こんにちは。いきなり動画。え、動画。そこから入る栗山選手ですよ。こんにちは。まあ、ガーラユーザー所属で、はい、普段滑ってるの。普段はそんな滑ってないですね。デスクワークが多いんで、まあ合間合間に出れる時はちょろっと一本滑ったり。よくデスクワークこうずっとやりながらね、いきなりあのトップスピードにバンって入れるね。いや、最初は怖いですね、やっぱり。あ、怖い。ちょっと怖いです。前は栗山選手も怖いってことある。怖いですね、はい。最近やっぱりちょっとスピードが怖いなみたいな。あの袖黒の大回り、はいはいはい、 1.5 ターンですね。カメラ塔までクローチングで行って、で急斜面の入り口もクロージングで突破してって、ターン入ったら 2.5 ターンしかできなかった。よくあそこのさ、あの袖黒の手前ゴールエリアで 2.5 ターンで止まれたんで、ね、2.5 なんで3ターン目谷回りで入ってますから。それで止まったって。夏はサマーゲレンデで夏のスクールやってます。夏冬シーズン通して、はい、ガーラのスクールですね。ずっといると、はい、遊びに来てください。応援もよろしくお願いします。お願いします。チーム金閣寺の百瀬純平がお送りするインタースキー合宿です。イエーイ。ねえ、こういう風に空回りしてるやつもいるし、武田力と角原由衣さんがいてくれますけど、どうですか、インタースキーの合宿してて。バッチリだ。あ、バッチリ。バッチリだ。ゆうちゃんは？完璧です。完璧。完璧。嘘ばっかり。後から滑り出しちゃうよこれ。正直言うとやっぱりね、うん、フォーメーションのターン数、1,2,3,4ターンしようかなと思った。その4がもしかして5なのかもっていう。数が数えれなくなるっていうね。4が5なのか6なのかも分かってないだけだけ。あの力が一番先頭で、2番目に俺、3番目に高尾って、4番目亮太。まあ武田力だったら数字が数えれないこと数えない。ほんとね、大回りから小回り入るタイミングが読めない。まあこんなんで、ブルガリア代表として、日本代表としてブルガリアに行ってまいります。まずはその前に技術戦だね。ゆうや、今年どうなの、調子は。まずまずですね。まずまずまずです。勝ちたいな、そろそろ。え、そろそろ勝ちたいですね。そうだよね、うん、じゃあ頑張ろうか。頑張りましょう。チームザストも頑張んねえかな。いいね、もちろんいつも通りですけど、まあ我々はゆい頑張ってください。はい、じゃあ頑張ります。
距離が近い。水内亮太選手と青木哲也選手、青木優子選手に出ていただきました。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。ちょっとなんで2人そっち見たのねえ、いやカメラ目線もくれなくて別にいいんだけど。そうですか。ちょっと待って、あ、逆にでも欲しいかな、優子ちゃんは。優子ちゃん欲しいかな。チーム金閣寺のチャンネル見たことありますか？あります。毎日1回は見てる。嘘っすね。ほんとほんと。てっちゃん見たことある？あります。ある。はい。ゆうこは？もちろん。すごいね、シェア率結構高いね。インタースキーの合宿を今してる最中なんですけど、2週間3週間後には、うん、まあ我々がこうね目指しているところの技術戦ありますね、うん、その技術戦に向けてちょっと一言豊富なり戦略なりをいただければいいかなと思うんですけど、水内でもなんか、はい、はい、まあ、だいぶベテランになったんだけど、はい、滑りは若々しい滑りを目指してキレッキレのギュンギュン滑りでいきたいと思います。ギュンギュン滑りね。ギュンギュン滑り。りょうちゃんさ、技術戦何回目？いや最近ね、それもあんまりよく覚えてないんだよね。記憶なくなって記憶っていうかね、15、6回じゃないですか。15、6回6ぐらい、てっちゃんは6、7じゃない。6年も19回目ぐらいですね。ええ19回目ぐらいです。 19? なんまる長さに。え、学生の頃から出てたの？19です。19から、はい、で、今いくつ？37です。まあ足し算できないけど。ゆうこは何回目？10回目です。あ、10回結構出てんだ。出てますね。いや、もう31です。あ、そうなの。若く見えるからね。全然結構出てます。だから21から出てるんだ。そうですね。引き算はできんだこれ。違う違う、10だからって。そうそうそう。10だからって。てっちゃん、今年の目標ですか？うん、そうですね、また会場が八方に帰ってきたんで、うん、まあ自分の良さ、繊細さを出して、うん、ちょっとトップに絡んでいきたいなと思いますね。おー、それはもう夫婦揃ってね。そうですね。そうそうそう。ゆうこは今年？今年、うん、まあトップ10ですよね。トップ10に入りたい、入ったままでいたいですね。出そうだからもうちょっとで。お、大丈夫。大丈夫、うん、今年結構切り込んでるから。スキーやっぱりね、トップ10にも切り込んでいけると思う。頑張っていきましょう。はい。キャプテン、ガーラには行ってるの？ガーラ行ってる行ってる。行ってる。うん。ガーラって、夏場もやってるよね。期間は短いけど、ピスラボ。あ、ピスラボね。いい練習になりますよ。てっちゃんは夏何やってんの？僕夏は農業ですね。農業？米作ってるんですよ。あ、米。はい。てっちゃんの米うまい。美味しいっすね。あー。じゃあぜひチーム金閣寺に米送ってください、はい、今度。了解です。あら。はい。インタースキー合宿、無事に終了しました。力、はい、今回行ったスキー合宿どうだった？いや最初はどうなるかと思ったけど、いろんな意味で、ね、いろんな意味。最終的にはなんとなくっていうか、まあうまくいったんじゃないかと思ってますよ、うん、まあそうだね、うん、なんだかんだで最初はフォーメーション、うん、フォーメーションってこんなに難しいもんかってな。そう、本当に合わない合わない。まあでもやっぱりね、みんな言ってもデモンストレーターで、うん、技術はみんな持ってるんでね、うん、タイミングだけ合わせるっていうことできっちりやってきましたんで。まあこれも一つ勉強として、うん、うん、まあインタースキーは3月の15から4から4出発、うん、まあ向こうでいろいろワークショップとかもろもろデモンストレーションもしながら、うん、頑張っていきたいと思います。頑張っていきたいと思います。